ほら何これ、近く行かないと。ちょっと聞いてみようか。事件めっちゃでも風強い、やっぱり。何が起きてんの。なんか起きてる。なんか起きてる。何が起きてんだろう。なんかみんなだけど乗ってるぞ。パッと娘、大事件起きるわ、ここから。ちょっと待って、なんかある。消防車が出てる。何が起きてんだ。何ちょっと待って、本当に何が起きてんだろう。ごめん、ちょっと風が強いから下火折れるかなと。なんか起きてる。見たい。あっちにもなんかある。なんだついてってんの。すいません、なんかあったんですかね。火災容疑でそうですか。すいません、ありがとうございます。火災らしいぞ。でも全然煙ないんだけど。火災はないよ。このお家から火災があったこと。煙はないんだけど。今ちょっとね、多分このお家が火災起きてたらしいんだけど、どうもね、もう収まってんのかな。